皆さんこんにちは。これからペルシャ猫のくるみちゃんの紹介をしたいと思います。くるみちゃんです。ダメだよ、これシュシュだからね。まだ8ヶ月ですね。くるみちゃん、くるみちゃんの特技はボール投げです。ボールを投げると取ってきてくれるんですけれども、その紹介をこれからしたいと思います。いくよ。ちょうだい。はい、りこちゃん、いくよ。くるみ、ボールちょうだい。ボールちょうだい。りこちゃん、いくよ。ちょうだい。りこちゃん、いくよ。すごいすごい、ちょうだい。ほら、疲れたの？疲れたの。ほら。はい、りこちゃん。もう一回いける？いくよ。ちょうだいちょうだい。りこちゃん、よくできました。